おいおいおい、あれはなんだ？ジャイアンが踏切でリサイタルをしてるぞ。ショベルカー君、新幹線が来たら大変なことになるぞ。なんでジャイアンはあんなとこでリサイタルしてるんだろう。おいおい、危ないぞ。ちくしょう、こっちの声が聞こえないみたいだな。くそ、ドラえもん気づかないのかな。おーい、ドラえもん、ジャイアン、カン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 。おいおいおい、ショベルカー君、やばいぞ。踏切が閉まったぞ。電車か新幹線が来るよ。ガランゴドンガランゴドン、今日は忙しいぞ。ガランゴドンガランゴドン。うわー、なんじゃありゃ。ジャイアンが踏切でリサイタルしてるぞ。やばい、ぶつかる。ドラえもんも気づかない。うわー、新幹線が来たぞ。なんてこった、大変なことだ。ジャイアンがやばい。うわー、バタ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 、やばいやばい、もうスライムも間に合わないぞ。地上の戦車君、応答お願いします。ガガガガガガ。ヘリコプター君、なんだい。その位置からジャイアンがリサイタルしてるの見えるかい。あー、ヘリコプター君見えるよ。パロプンテミサイルで新幹線ここ止めてくれ。パロプンテミサイルだね。わかったよ。このピンチを救えるのは僕しかいない。ガガガガ。おー、パロプンテミサイル発射発射発射。ドカーン、ポトンポトンポトン。うわー、ぶつかる。なんじゃあの黄色いのは。ジャイアン逃げろ。うわーうわーうわー、ムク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 。うわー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 、バタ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 。事故はギリギリ防げたよ。奇跡です奇跡です。大丈夫かいみんな。うおー、やったぞ。ジャイアンが無事だ。キキキキ、ピーポーピーポー、キキキキ。なんじゃこりゃ。グラップルシオ君、怪我人はどこですか。救急車君、今回は奇跡的に怪我人はいないぞ。バタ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 。戦車君、ありがとね。いててててて、びっくりしたよ。あれれ、ジャイアンとドラえもんがいなくなっちゃったぞ。どこ行っちゃったんだろう。うわー、僕べちょべちょになっちゃったよ。ギギギギギ。新幹線君を洗車場まで連れてってあげるよ。プープープー、ガーガー。うわー、新幹線君すごい汚れてるね。グイーングイーングイーン、ガーガー。うわーうわーうわー、バシャー。いててててて。よし、新幹線くんを洗車場まで連れて行くぞ。よいしょっと。うわー、新幹線くんすごい汚れちゃってるね。よし、じゃあ連れてってくるよ。それにしてもジャイアンとドラえもんはどこ行っちゃったんだ。不思議なこともあるもんだね。あ、クレーン車くんが帰ってきたよ。ただいま。新幹線くんが綺麗になったよ。皆さん、今回は本当にありがとうございました。誰一人怪我人がなく本当に良かったです。おやおや、ジャイアンとドラえもんがあんなところにいたよ。面白かったらグッド評価お願いね。チャンネル登録お願いね。